ちょっと、もう少しゆっくり歩いてよ。ごめん。本当に気が利かないんだから。ああ、もう、また怒鳴っちゃったよ。やだ、見るからに柄の悪そうな人たち。はい、お待たせ。どうも。ちょっと、何やってんのよ。神谷さんが好きなケバブを見つけたからつい。素直になれない友達以上恋人未満カップル。今年の池田犬はコスプレ実験がメインとか。こんにちは。いらっしゃいませ、マドモアセ。コスケさんですか。よかったらお客様もお好きなコスプレをどうぞ。その代わりこちらのコスプレ魅力度評価にご協力ください。あ、氷室さん、かわいい。1位はすごく綺麗な人ですけど、あちらのコスプレなどいかがでしょう。何よ、無理やり着せられたのよ。おい、待てや。これじゃまるで俺たちが結婚するみてえじゃねえか。あ、いいです。お客様、アリカは今人生で一番輝いています。さあコスケさん、行きましょう式場へ。何手軽に結婚しようとしてんのよ。もしや嫉妬ですか。俺を奪い合う可憐な二人の花嫁、まさにリアルエロゲー。つーか、あんたそんなに結婚したいの。徹夜明けの鏡の前の自分を見て、なんか私女として終わってんなと嘆く日々。誰でもいいから結婚してくれ。コスケさん、いや怖え、怖えっす。コスケさん、結婚させられますよ。いや知らないわよ。何よ。結婚。何なんだあいつら。あんたよ、てめえかよ。何しに来たんだ。ウェディングシューズで歩きすぎて足痛い。お嫁さんだ。お嫁さん綺麗。お姉さん、お兄さん、結婚するの。死ねって。離婚なの。子供の夢壊さない。じゃあよく見てて。結婚ってね、お金もかかるし準備も大変。てめえが率先して夢壊してんじゃねえか。それでも私はコスケと一緒になれて本当に幸せよ。そういうのやめろ。こんなチビ女相手じゃねえ。どうする、キスする。するわけないでしょ、バーン。トラスケ、ちゃんと私を連れてってよ。もう分からねえよ。顔赤っ。ちょっと唇触れちゃっただけじゃない。これくらい同性同士でもやるでしょ、雪村とかさ。やだねえよ。そんなんじゃ私をエスコートなんて無理よね。てめえ普通に歩けてんじゃねえか。てめえは平気だろうがよ。こっちはもうそんな状態じゃねえんだよ。やっぱ。